ししたいと思ったので今日はよろしくお願いします。こんばんは、黒瀬凛香です。埼玉県出身の18歳のリータンこと黒瀬凛香です。よろしくお願いします。あ、いっぱい来てくれてる、ありがとう。あ、こんばんは。みんななんか結構メンバーのみんな結構最近配信してますけど皆さん見ましたか？昨日はなんだっけ、花といちかがやってて、うん、みんなこの間ルカとかリサもみんなやってたので、明日も確か誰かやるのでみんなの配信見てください。わ、いっぱい来てくれてる。あじさいさん、いとくんさん、ちゃんあつさん、せりちゃんさん、あらまさん、うみぶとうさん、パンちゃんさん、あんちゃんさん、りょうさん、トーマスさん、ミロウィーさん、ふたろうさん、あ、りょうさんありがとうございます、ハート。ラムチさん、あ、こんばんは。じさいさん、お披露目会の日お話できて楽しかった、ありがとうございます。うん、本当にあの握手会とかライブももちろん初めてだったんですけど、なんか皆さんとお話できてすごく楽しかったです。なんかなんだっけ、いつもはそのなんだろう、あの X で話すとか、そなんかリアルタイムでちゃんと面と向かって話すことが初めてだったので、皆さんの顔を見ながらお話しすることができてとっても嬉しかったです。なぎてん、あ、わかりゃ、はじめまして、なぎてんさん、はじ、わかりますよ、ツイッターいつもなんかリツイートとかいいねしてくれてて嬉しい。あ、なんかあれなんだっけ、イラスト描くのすごい上手だったから今度リンカのことも描いてほしいな。まこっちゃんさん、あ、こんばんは、よろしくお願いします。あ、テレスさんありがとう、リアさんありがとう、嬉しい。レオさん、リータの配信待ってた、ありがとうございます。レオさんあれですよね、なんだっけ、京都から遠くからお披露目会来てくれてありがとうございました。すごい会ってみたかったので、ちゃんと面と向かってねお話できてすごい嬉しかったです。みんなりんごさんありがとう、ね、なんかさ正座して待ってるって書いてあったからさ、足しびれてないかさ、いつもちょっとさっき不安になっちゃったけど、足しびれてないかな。そう、いつもなんだっけ、寝る前にさあったかくして寝てねって言ってくれるから本当嬉しい、あったかくして寝てるよ。ももさんかわいい、え、ありがとう、ありがとう、ニーナリンゴさんいっぱいありがとう。うん、シェリーちゃんさん、配信待ってたよ、ありがとうね。仮契約のシンデレラさん、遊びに来てくれてありがとうございます。お披露目会の時もなんかあのお名前言ってくださったじゃないですか、私すごい覚えてて嬉しかったです、会いに来てくださって。いつもなんだっけ、 YouTube とかも載っけてくれてるので見てます。ありがとう、うん、嬉しい。梅もよさん、あ、なんかツイッターいつもなんかやってくれてて嬉しかった。そう、なんかいいねとかちゃんとしてくれてんの見てるよ。ねえ、そうだよね、こないだのデビューライブ来てくれましたよね、なんかツイートしてくれてるの見て超嬉しかった、ありがとう。ね、お話できて嬉しかったし、なんかライブ終わってあの調べたらなんかリンカ七になったよって書いてくれたからめちゃめちゃ嬉しかった。ありがとね、うん、いとくんありがとう、いっぱい。雪だ、冬だね、リンタンさんありがとう、嬉しい、なんかいっぱいこんなに来てくれるの嬉しいな。ラムチさん、ちいかちゃんの配信見ようと待機してたのに落ちた、あ、寝落ちちゃったのか、でも多分いちかまた今度やると思うからその時はぜひぜひ見れるはず、いっぱい、わ、いっぱいありがとう。なぎてんさん恐縮です、いやもう本当に絵上手、りんかは絵あんまり可愛く描けないから、なぎてんさんすごい絵上手でなんかいいなって、りんかも描いてほしいなって思ってた。リンカのことも書いてくれんの？じ
ゃツイッター見つけるありがとね。なんか気になりって書いてくれてね、めっちゃ嬉しかったよ嬉しい。ケイソさんこんばんは、リンカですナーティーさんこんばんは、ニーナリンゴさんもう覚えてます、毎日そうコメントしてくれるからいつも見てて、なんだっけ、いつもなんか上げてすぐとかコメントしてくれるからすごく嬉しいそう、みんなさんのやつちゃんとも見てて、うん、めっちゃねみんなのコメントとかいいねしてくれたって見てるんだけど、なんかたまにやっぱ皆さん お忙しいから、あれ今日いいねしてくれないんだとか思うと、次の日朝起きてみたらしてくれてたりしてホッとするレオさん、ヒロメめちゃくちゃ可愛かったし、リタン可愛すぎて惚れた。でもっと惚れてくれていいんだよ覚えててくれたら嬉しいで、ありがとう。そうなんかね、みんなのこと覚えたくて、なんかメモにちゃんと書いて覚えてるこれ秘密だけど恥ずかしい。リンク推しですって、嬉しい、ありがとう。ね、なんか私なんかのこと推しとか言ってくださって本当に本当にね嬉しいのもっとなんか夢中にさせられるように頑張るね皆さんお披露目ライブどうでした、嬉しかった、なんかもうなんか想像以上にいろんな人が来てくださって、あのなんかリーターンとかたくさん呼んでくれて、なんかその時になんか改めてアイドル、あ私アイドルになれたんだってちゃんとなんか改めて再確認して、なんかステージでほんと一回泣いちゃいそうになってってことがありました。お披露目ライブの集合写真映るんですで撮っちゃいました、そこそこ映ってた、いやありがとう。映るんですでさ撮るとすごい可愛い感じに撮れるよね元山優さん可愛い、今日も可愛い、いやありがとう、嬉しいねえ声可愛い、笑顔も可愛い、えありがとう、嬉しいあジェイさんこんばんは、こんばんワッフル、可愛いこんばんワッフルだって嬉しい、本当に嬉しいよ、嬉しいよ、みんななんかたくさんコメントありがとう。そうメモしてるんですよ今もね、メモちょっとしてる、これちょっとこっちにねいろんな人の名前書いてあるか見せらんないんだけど、いろんな人のやつねめっちゃねコメントとか、あなんか この人どっかへ来てくれたんだとかで、なんかあここのその人のなんか出身地の食べ物は何なんだろうとか、ちょっとなんか電車とかで最近調べてますだからなんかまた握手会とか、それこそこのショールームとかでなんかお話たくさんできたらいいなと思って、最近それをまとめたりするのにハマってますケイスさんお披露目の握手会行ったよ、最初だったからすごく覚えてるね、ありがとう、嬉しいね、リータンじゃなくてあえてリンカシャン呼びでいきます、オッケー、リンカシャン呼びねなぎてんさんえ同い年、あ同い年嬉しい、そうだよね同い年嬉しい、そう握手会でもなんか同い年ですって言ってくれる子すごい多くて、同世代の子から言われたってなんか不思議な気持ちに、なんかお友達みたいな気持ちになりました。なぎてんさん18歳、同じだ、そう皆さんのことちゃんとメモしてます。まこっちゃんさんお披露目ライブ行けんかった、申し訳ない、あぜひぜひ今度来てくださいねそう次は今決まってるのだと12月の29日に何だっけ、アイドルウェーブイン東京ってライブがあって、いろんなアイドルさんたちとご一緒にねさせてもらって、すごい楽しみで楽しみで、今はその練習を頑張ってます。そうなんだっけ、代々木第二体育館でやります、えよかったら遊びに来てください。12月29日なので今年会える、今年2023年最後に会えるラストチャンスなので、ぜひぜひ会いに来てくださいあそう今日は9時半から
なんだっけ今何時、ほんまに10分経ってる、早い、10時半までやります。1時間だよ、よろしくお願いします。配信楽しみにしてました、嬉しい。みかも皆さんとお話しするの楽しみだったよ。セリちゃんさんありがとう。またたくさんこんばんは。推しコメントには即反応するよって、うん、ニーナリンゴさんありがとう。いつもねコメント本当に楽しみに待ってるんだよ多分通知つけてくれてるよね、なんかすぐパッてコメントくるから、あしてくれたって本当嬉しいそう、あラモチさんありがとう、尊いだって、ありがとう来てくれて嬉しかったなそう、ともやさんお顔がドストライクです、え、そんなこと言われたことない、ちょっと待って嬉しい、そう嬉しいな、え、どんなとこが好きとか聞きたいね、聞いちゃおもう嬉しいよ。たこちゃんさんこんばんは、こんばんは。あ、実際さメモする子はいい子だっておばあちゃんが言ってた、あ、じゃあリンカいい子かな、いい子だねこんばんは、メモ載ってますよ、ちょっと見せらんないけど載ってます、こっち側に載ってます。ショールームはいつから始めたの、え、本当にこの間、ほん、え、11月かな、初めてそう、初めてそのショールーム初めてしたのはまだジュリーがいない時だったんですけど、6人で学天則さんとでこの間やらせてもらって、でその次やったのはリレー配信でリサと一緒にやって、でその次にこの間一人で配信をお披露目ライブの前に一人で配信させていただいて、だから今日4回目です、うん4回目です。定期公演楽しみ、ね、ほんと楽しみ、そう楽しみなんですよ、私も楽しみ、来てくれますか、来てくれますか嬉しい、29行くよ、敵声もね、嬉しい、ありがとう、本当に嬉しい。じゃあ見つけられるように頑張ります、見つけたい見つけたい、メモしてって偉いですね、そうメモしてるの本当に、いやなんかね、なんか機械あったら本当にメモ見せたい、スマホのメモにもしてるけど、なんか書くの好きだから書いてメモもしてます。今渋谷にいるんだけどイヤホン自宅に忘れたのでスピーカーからお友達して配信見てる、やばくないよ。じゃあ今渋谷はリンカの声で溢れて、リンカの声響き渡ってるかな響き渡ってるといいな、みんなリンカさんうざいと思われてなくて、ねえそんなわけない、そんなわけない、本当にそれが励みでリンカ頑張れてんだよ、いつもありがとうございます。本当になんかだから本当に来ないと寂しいからね、うんえリンカのサイン当たった、嬉しい、え、そうサインね、そうそれ、あれどっち当たったの、名前写真かな、それともあれかな、あのファンクラブに入るともらえるポストカードの方かな、嬉しい、そうサインがなんかこの間もちょっとなんだっけ X で言ったんですけど、私のサインがあのマメロちゃん好きなんですけど、マメロちゃんってウサギちゃんだからウサギちゃんモチーフのサインにしました髪だれ目見して、はい髪の目これ見えるかな、さくらんぼです、いちごが好きなんですけどさくらんぼも好き、ありがとう、当たんなかったけどリンカシャン3種類入ってた、え、よかったじゃあ今度はサイン当たりますように魔法かけた、あいっぱいありがとう、あと新潟でオタクしてます、オッケー、ちょっと待ってメモ書くね、ともやさんが新潟ね、オッケー、新潟遊びに行きます、え、でも新潟毎年旅行行ってて、
新潟毎年行くんですよ。うん、毎年だから行ってるから、なんかあのおすすめの武士とかあったらぜひぜひ教えてください。もう小学校の時とかぐらいから毎年行ってて、そういつもなんか同じところ最近なんか同じところに行ってるので、よかったらなんか教えてほしいです。せりちゃんさん、定期公演行きたい、絶対行く、待ってます、絶対見つけます。東京ドーム、はじめまして、こんばんは、ありがとうございます。はじめまして、こんばんは。じさえさん、生写真、あ、生写真すごい、数少ない中から私のが出て、ぜひぜひ私のことしてね。こんばんは。サンリオではポチャッコ推しなんだ。え、ポチャッコかわいい、うん、サンリオ全部かわいいよね。ピューロランド行きたい。うーん、赤ちゃんのショールーム全部 YouTube にアーカイブに残したので、見逃した方はぜひ、あ、ぜひ見てください。明日からも頑張ってね、頑張ります。嬉しい。そう、あた、ね、新潟的には新潟は、え、なんかさ、 いつも行ってる、そう、この間今年も行った、今年行ったところはなんか本当にあのバイキングがあって、そこのバイキングに行って、いつもなんかその料理すごい美味しいステーキとかバイキング欲しいとかいっぱいあるのをいっぱい食べて、その次の日になんかあれなんだっけ、どこだっけ、ロープウェイで、ロープウェイ登って、なんかヤギさんとかにあった。新潟の旅行の写真をまだその乗っけられてないので、ちょっと乗っけるタイミング見失ってたので、ちょっと乗っけたいなみたいな。そう、冬になんかスキーとかも行ってみたいんですけど、全然スキーとかできなくって、なんか冬にもちょっと行ってみたいな。メンバーと行く機会とかあったら本当に行きたい。あと本当にご飯が美味しい、うん、福岡なのでアマモをいっぱい送ってあげたい。そう、アマモ美味しい、いちごいっぱい食べたい、一緒にいちご食べようね。そう、新潟行きます。本当にリーターのパフォーマンス笑顔いっぱいで感動したね、え、嬉しい。そう、誰かをやっぱ笑顔にしたいパフォーマンスのが夢だったから、ちょっと夢叶えられた気がする。そう、そう、スキーは、スキーなんだっけ、あの中学校の時にスキー教室があって、そう、なんか旅行、スキー教室のなんか2泊3日ぐらいの旅行があって、なんかその旅行に、そう、行って、でなんかそのできる人と中ぐらいの人と、なんだっけ、本当にできない初心者ですの人がいて、でリンカはあの初心者のコースに行ったんですけど、本当全然できなくて、なんかその大きい山を何回かに分けてスキーをなんか降り、下まで降りるみたいなことしてたんですけど、なんか一人でもうなんかすごい先まで滑っちゃって、なんか先生にこうやって助けに来てもらったりとか、あとなんだっけ、ゴンドラだっけ、なんかあの山登ってく時に、上に登ってく時乗るやつが、あのシートベルトあると思ってて、でもそしたらシートベルトなかったから怖くて下見れなくて、だからスキーはいつかできるようになりたい。でスキーできたらスノーボーやりたいけど、え、でもあれですよね、スノーボーのスとスキーってどっちが難しいんだろう、うん。どっちだろうな。で教えてください、コツとかあったら。せりちゃんさんね、スキー教えてほしい、今度教えてね。ともやさん、フォローしちゃった、ありがとう、後悔させないよ。ケイソさん、ありがとうね、いっぱい皆さん本当ありがとう。うーん、斉藤ゆうきさん、ありがとう、フォローありがとうございます、こんばんは。で、そうだから、なんかいろんなことにやっぱりコツ、あの、あ、そうだ、
そうショールームやるので、なんか2024年やってみたいことあって教えてくださいってコメントいただいたんですけど、 X で。2024年やってみたいことはあれですね、まあ、とにかくラスト新生ラストアイドルとしての目標はやっぱりあのたくさんのお客さんを笑顔にして、もう元気を届けられるアイドルになるっていうのが、私の目標で、なんか個人的な目標はなんかいろんなこと新しいことになんかたくさん挑戦してみたいなって思います。あとアルバイトやりたいです。この間そのメンバーとちょうど話してたんですけど、なんかそれこそ YouTube 企画とか、 なんかいろんな企画やってみたいねって話してて、なんか新しいことにたくさん挑戦できるのと笑顔を皆さんに届けられる素敵なアイドルになります。それが目標です。そうです。リンカちゃんカラオケ配信やんないの？そうやりたいんですよ。で皆さんどんな歌好きかちょっと教えてほしいなと思って、ちょっとメモ用意してるんで教えてください。そうで今度なんだっけ、リサとやろうかなって今日ちょうど話してました。カラオケ配信リンカやったことないんだよねっていう話してて、一人で最初やるとやり方わかんないからリサ一緒にやんないって話したら、あいいよって。だから時間があったらリサとやろうかなって思ってるので、楽しみに待っててください。可愛いです。ありがとうありがとう。1月定期公演新入 100% 見に行きます。見に来てほしいな。どこでやるのかまだ分かんないんだけど見に来てほしい。日本旅行で新潟一度行きました。アイドルのライブ初めて見ました。ライブやっぱなんか盛り上がりますよね本当に。私もライブ行きたい。東京ドームさんの質問ちゃんと X で見てメモしときました。ここにね書いてある。見えないか。ボードじゃないかな、板に。あそっか、両足固定してんのか。あっ、じゃあちょっとスノボ難しいかも。スキーでも結構難しくて、わーって。じゃあ本当に一回見てほしかったですね。なんか3日間、だから1日目やるでご飯食べて寝て、 2日目1日丸1日やるで寝るで3日目やるで帰るみたいな日程だったんですけど、なんか本当になんか教えてくださってる方に申し訳ないぐらい本当できなくて、でもなんかスキーの小なんだっけ、中学校のでなんか作ってもらった賞状みたいな、なんかみんなもらえるやつ、スキー認定書はもらいました。多分探せば出てくる、家のどこかにある。そうでもスキーできるなりたいな。今行くしかないですよね。YouTube 見たい。バンジーね、バンジージャンプそうですよね。アイドルさんよくなんかやってる方、私できるかな。でも挑戦してみたい、いろんなことに。福岡ね、福岡絶対行く。てかなんかライブじゃなくてもなんかあのプライベートで行きたいなって思ってます。素敵なアイドルになれるよ、頑張って。ありがとう。でもでもの涙希望 AKB で一番好きな曲、ちょっと待ってメモする、ちょっと待って。オッケー、今度やります。待ってね、メモできた。ネックスフォローしてくれてありがとう。ぜひぜひツイッターの方も、ね、みんな7人とも始めたのでよかったらフォローお願いします。夏でもスキーできる、そうなの？え、行きたい行きたいな、行きたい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 、行きたいよ。ちょっと待って、メモ2枚目いくね。ちょっと待ってね、メモちょっと全部書いちゃった。ちょっと待ってね。おまわせびっこ、リンカも好き、かわいいよね。ネイテンさん、エクボかわいい、ありがとう。
イクモ2個あるんだ。2個かそうだよね、2個だよね。こんばんは。夢がイメージなくなる時の歌詞とメロディーが大好きです。え、嬉しい。そう、リンカも好き。そう、12月の下旬にリリースされるのでみんな聴いてね。そう、4曲この間、そう4曲披露させてもらって、その中の1曲はあれだっけ、撮影タイムがあったんですけど、それは多分あの検索とかしていただいたら出てくるので、よかったら見てほしいです。そう、私が歌ってるところのなんか一回一列になってみんながひょこひょこってなんか斜めになってメンバーが出てくるダンスがあるんですけど、そこがめっちゃ可愛いのでぜひぜひ見てください見てほしいな。ともやすさん、りんかちゃん甘え上手。え、嬉しい。甘え上手かなでもね、なんかね、レッスンしてる先生にりんかちゃんあざといねって言われたこの間。じゃあざとい担当ってことかな嬉しいそう、嬉しいの。そう、最近は X のなんだっけ、毎日投稿頑張ってるので X の方もチェックしていただけたら嬉しいです、うん、嬉しいな。待って、もうさ30分ぐらい経つ。早い早いよ早いな。そうだな。そう、でもカラオケも配信もしたいし、いろいろやりたいこといっぱいかなそう、あとそう、みんなに聞きたいことがあって、何時ぐらいだったらこのショールーム配信って見やすいのかなとか、何曜日の何時とかありますか。なんか何時帯が皆さん見てくれるとかあったらなんか教えてほしくって、やっぱたくさんお話ししたいので、みんなが見れる時間にやりたいなって思ってるので、ぜひ教えてください教えてください、うん、そう、教えてほしい。だから教えてね、うん。みんな今日は何してたんですか。今日リンカは今日はレッスンに、レッスン自主練行ってました。みんなと会ってた。そう、今日なんかあれやったんですよ、体幹、床にこうやってやるやつ、こうやって伝わる体幹だってんのかな、ここ、こうやってやるやつやってて、すごいなんかそれや、なんか1分半やってからなんかこうツイストみたいなやったんですけど、すごくなんか使ってない筋肉を使って、もうとってもお腹が筋肉痛になっちゃいそうなんです。うん、体幹合ってるそう、すごいすごい、もうわーって痛かったから、ちょっと余裕でできるように頑張ろうって思います。で、待って、教えてくれてる、ちょっと待って、ね、可愛くてごめん、やりたいね、書いとこう。メンバーに聞いてんだけど、天然さん誰かな今のところ。リオン、ジュリー、ルちゃん、え、でも意外とルカかも、わかんない。でもルカ、ルカね、でそう、面白いことあってこの間なんかルカとね、レッスンの合間にちょっとお腹減ったねって言ってコンビニ行って帰ってきて、一緒にご飯食べてたら、なんか椅子しかない、テーブルなかったから椅子にこう座って二人で横並びで食べてて、荷物膝の上置いてて、したらなんか
あ、リンカが右行って左にルカ行って、そしたらルカが、ルカからなんか水がザーってこぼれてて、でルカのペットボトルが開いてて水がバーってなってたので、ルカって言って壊れてるよってルカに言ったら、なんか多分さ、普通だったらあ壊れてるみたいな、なんかはってなるじゃん。でもね、ルカがね、なんか全然ならなくて、あみたいな、えみたいな、なんか水がこぼれてる状況を全然ルカが理解してなくて、いやルカこぼれてるよっつったら、あっつって、なんかめっちゃ数秒遅れて、なんかね水一緒に拭いた。だから割とねルカかもしれない、割と割とねルカかも。仕事帰ってきての夜配信、夜、確かにリンカも夜の方が長くできるかもしれない。そう、昼間とか夕方とかレッスン行っちゃってるから、で夜9時から12、そうだよね、21時から24時だよね。まあ、特に男児とかあったら、何曜日とかもあったら教えてください。リンカちゃん初握手会からあざとくてびっくりした。あざとかったあざとかったかな、うん、うん、好きになったかな、推しにしてくれた、推しになった、うん、あ、いっぱいありがとう、東京のみさんありがとう、ルルさんいいね、ありがとう、うん、嬉しいな。そうだね、最近ねレッスン終わりにタピオカ行くのに、そうルカの影響でハマってて、誰だっけ、この間ルカとも行ったし、リオンとも行ったし、ハナとも行ったし、リサとも行ったから、写真載せます、 X に載せるね、うん、そう。あとねレッスン帰り結構みんなでなんか飲んだりなんかしたりすること最近多くて、この間はね、リサとルカとイルミネーションがあって、ちょっと見た、なんか見に行ったとかじゃなくて、なんかたまたま会って見た、うん、そうだから、え、タピオカ飲んだことないのね、飲もうねみんなで飲もうね、タピオカ。この間あれ飲んだんだ、ゆずジャスミン飲んだの。そう、ゆずジャスミン飲んだから美味しかった、うん、そう、なんかねゆずもね好きで、でもいちごの方が好きなんだ。そう、18歳以上、あ、21個できるけど、そう、制限ねあるんだよね、高校生はあるけど、一応18歳だけど、あの年代的にいくと、あれなんだった、なんだあのあれ、あの大学とか専門の1年生の同い年だから、リンカは多分24時までできますフフフ。個人配信初めて見てから、簡単な自己紹介お願いします。はい、自己紹介いきます。黒瀬リンカです、リータンっていうあだ名です。待って、リータンこと黒瀬リンカです。埼玉県出身の18歳で、さっきも言ったんですけど18歳だけど、あの高校生の18歳じゃなくて、あのなんだ、専門とか大学の1年生の代と同じ18歳です。特技はピアノです。10年以上やってて、そう、なんか合唱祭とか校歌とか卒業式とか、もう小中でこう全部弾いてきて、ピアノは唯一自慢できる特技で、さっき言われたの、皆さんに言ってもらったのは多分あざとい担当です、わかんないけど、うんあざといらしい。そう、好きな食べ物はいちごです、いちご大好き。そう、ちょっと隠れてる隠れてるらしい、ごめんね。そう、ツイッターもやってるのでよかったら見てください。
うん、ブログとかも週に1回更新してるので、ぜひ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 見てください。あとみんなのツイッターとかもぜひフォローお願いします。これもフォローしてください。大晦日、そう、年越し配信したいけど12時でプチって切れちゃうからどうなんだろうって今すごい思ってるんですよね。で多分12時までしか、0時までしか配信ができないから、0時にプチって切れたらリンク悲しくなっちゃうからどうしようかな。みんな見に来てくれますか、もしやるとしたら。でも0時ぴったりのぴったりってね、絶対なんかやってますよね。見に来てほしい、見に来てほしいな、見に来てね。でもやりたいですね、やりたい。おみそが切れないんだ。そうなの、じゃあやりたいかもね。みんなでメンバーでやりたい。ちょっと言ってみようかな、明日メンバー全員でやろうって。でしたらぜひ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 見に来てください。言ってみる、ちょっとマネージャーさんとかにも相談してみます。そしたらみんな見に来てくれる見に来てくれるかな。くれないとやだ、やだよ見に来てほしいけど、うん、見に来てほしいな。そう、カラオケ配信は今度メンバーとしようと思ってるので少々お待ちください。嬉しい、 XYouTube、TikTok、ブログ見てる、嬉しいよ。必ず年越しの瞬間ジャンプ、そう、リンカもジャンプする。そう、去年は、去年、あ、じゃあ今年か、今年はさあ飼ってるハムスターとこうやってハムスターこうやっても持って控えめにこうってジャンプした。そう、ハムちゃん、いつかさハムちゃんとも配信したい。ハムスターの名前ハータンだよ、覚えてね。多分出てくる、どっかに乗ってる、乗っけたから見てそう、やっぱみんなジャンプするんだ。皆さん年越し何してますか、逆にその瞬間。無輪化毎年ジャンプ、本当に毎年ジャンプですね。ケイゾさん X でリプ送るようにするね。でも絶対送ってね、送ってくんないけど寂しいかんね、覚えてるかね、名前も、名前覚えてるから送ってくんないと分かっちゃうよ、いつも見てるからねもちろん。でも来てくれんの嬉しいな、ありがとう。ショールームで年越しジャンプするアイドル95、やっぱ多いんだでもね、ラストエンのねメンバーの中にもね割といた、ジャンプする子。みんな多分ジャンプする、でもなんか珍しいみたいな言われたから、みんなジャンプしないかと思ってたから嬉しいハート覚えます、もう覚えてくれてんだね、ありがとね。12月3日お台場見に行ったよ、初めてのライブと思えないほどよかったよ、ありがとう、ありがとう。コンタクト入れてる、そうなんかね、目ね、ちょっと悪いの、ちょっとこんぐらい悪くて、なんかすごいあのね、コンタクト外してて見えないとこはないし日常生活に問題はないけど、なんか今日目使うなみたいな日は入れてます。そう入れてますラムチスさん、誕生日の瞬間もジャンプしてんの、それとも画面少し、そう誕生日も割とジャンプ、誕生日と年越しはジャンプだから年に2回ジャンプしてます。うん、初めまして、こんばんは。たまたまガンダム前通ったお披露目遭遇しました。見てくださったんですか、ね、ありがとうございます。ぜひぜひ、推しにしてください。
ちょっとでもいいなって思ってもらえたら嬉しいな。これは 2,3 日リップしないと怒られるパターン、うん、なんか悲しくなっちゃう、うん、でもなんかあれだよね、なんか今日は忙しいのかなって、今日仕事とか学校大変なのかな、だから来ないのかなって、気づいてくれないかなって思って待って寝て起きて、きあ来てるってなる時もあれば、あ来ないみたいな時もあるから、ちゃんと見てるよって。ちょ、東京ドームさんあれですよね、なんかあの画像のやついつも送ってくれて嬉しい、なんかアニメのやつとか。いやいや目は毎日使ってますけどね。そうだよね、絶対説明の仕方悪い。なんかね、なんだろう、なんかあれ、なんか電車乗る時とかはつけるコンタクト、家にいる時はつけないけど、なんか遠くのもの見る時とか、あ今日見えないとやばいとか、それこそなんかレッスンある日とかは、あ先生見えないとまずいか今日つけようとか、そういうやつ。ゆらちゃんさん同じ県の、え、じゃあ埼玉なんだ、一緒だ、嬉しい、書いとくねメモに、埼玉一緒、嬉しい。そうなんかね、握手会の時もね、そうなんか埼玉ですって言ってくださる方が結構いて、結構嬉しかった、めっちゃ嬉しかった。うん、ニーナリンゴさん自分のリップの映像ね、心配する、本当に心配するよ。もうね、みんなのことね覚えてるからめっちゃ心配するの。だからショールームも、あれ今日この人来てこないんだとか、あ来てくれた安心とかめっちゃ思っちゃうね。重いよねこれ。そうだよね、でもそう思ってるからね、本当にそう。しかもその特に毎日リップしてくれる人とかしてくんないと、はあ、悲しいってなるし、なんか初めてリップしてくれた人が次の日してくんなかったりすると、なんか飽きちゃったとか、まあ、リンカのこと、リンカじゃない子見てるとか思うから、心配してるからね。しさっきから何メモしてんの、え、これはちょっと見せらんないんですけど、みんなのことをメモに書いてます、覚えたいから書いてんの。だからこれを覚えて握手会の時とかショールームでいっぱい話せたら嬉しいな。でもいろいろ調べてます、あれなんかね、この間の配信で福岡出身って言ってくれたから、福岡の食べ物とか福岡のなんか観光名所みたいなのとか結構調べた。だからもし行く機会あったら行きます。リンカちゃん覚えましたって、ありがとう、リンカも覚えたよ。定期公演多分東京だよね、そう、わかんないんですよ、まだ何もわかんないから。でも東京なのかな、うん。心配されたわけ、ね、本当に名前覚えたから来てくんなかったら心配しちゃうよ。わかった、友康さんわかった、心配してるよ。初です、ありがとうございます。カッシーさん、はじめまして。うん、え、私はブログを読んでから言い方だと思ってお台場行く決心しました。え、リンカのブログ読んで、え、でもなんかさあれだよね、リップのところにリンカちゃんみたいなのいっぱい書いてくれたから、なんかブログさん読んでくれんのかなと思ってちょっと密かに思いながら書いてました。今日はリップ見てくれんのかな、ブログ見てくれたかなみたいな。でもいつもなんかコメントしてくれるから、あ見てくれた今日もみたいな思ってた。あだとあつ強めのアイドル大好きです、ウリンカもなぎてんさん大好きだよ。そう、なぎてんさんの推しになれるようにリンカ頑張るね。そう、うん、重いぐらいがちょうどいいかなと。え、でもこれでもまだなんかちゃんとあの全部出してないから多分本当はもっと重い。
でも本当にずっとね見てるからね。たまにねみんなのプロフィール飛んでツイート見たりする。元は全部にねいいねをしちゃいたい気持ち、そういうお気持ちだよ。うん、サッカー好きなんだ。あ、そういうことね。サッカーね。ドリンカでもね運動神経悪くてみんな好きだけどサッカーできないの。全然教えてね。うん、あ、友也さん分かったって。あと強めで言っちゃったよ。X モノしてんのありがとね。じゃあ待ってるよ、待ってるよ、リンカコメント待ってるからね。そうですね、テレビ出たい、頑張ります。そのために頑張ります。みんなの歌ってる姿テレビで見てみたい。もう本当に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 頑張ります。うんうん、でもあれなんですよ、もうそう12月29日があるからまずはそれを頑張ります。うん、でも明日もレッスンあるし、もうレッスンで何かやっぱ新しいことを一日でも多く学べるように頑張ります。そうそう、見られて謎かし、そうだからね、そのチェックしてたらね絵のやつ見つけて可愛いって見てた。ね、やばいよね、やばいかな、やばい、見ない方がいいかな。ごめんね。ピューン、そうだね。みやさん来てくれたの、ありがとう、いつもありがとう。え、でもさ最近なんかさコメントあんましてくんなくてちょっと寂しかったよ。でもね、していつもしてくれたから嬉しい。ニーナリンゴさん、うん、出たい、出れるように頑張るね。そう、出たい、いろんなイベントとかにまずは出て、いろんな人をなんか笑顔にできるように頑張りたい。リンカもアイドル大好きで、もともとすごいアイドルが大好きで、なんかやっぱり落ち込んだ時とかなんかそういう時とか、うん、なんかなんだろう、リンカもアイドル見て元気もらってたから、なんか本当にアイドルになれたことが嬉しいし、みんなに元気届けたいな。好きな男性のタイプ、好きな男性のタイプ、なんかね、好きなタイプはリンカのことを一番に好きでいてくれる人かな。あ、でもね、一番、そう、一番じゃダメだよね、一番じゃなくてナンバーワンじゃなくてさ、オンリーワンって言うじゃん。だからナンバーワンじゃなくてオンリーワンにしてくれる人がいいな。そう、そうですね、それがタイプ、タイプだよ。 OK。 ね、待って、ね、もう19分、早い、あと10分登っちゃう、早いね、ちょっと待って、早いかも、早いね、すごく早い。あ、リンカちゃん一筋、ね、嬉しい、そうだよ、一筋じゃないとさ嫌だよ、本当に本当に嫌だ。久しぶりに気持ちあざとさです、りんかちゃん。そうだよ、友康さんもさ一筋じゃないとダメだよ、本当に。うん、一宮さんもねライブの時ね来てくださってね、いっぱい褒めてくれてすごくさ嬉しかったの。そう、歌のレッスンの先生もダンスのレッスンの先生もいろんな先生がいっぱい、先生とか今までなんかたくさん私たちのこと見て応援してくださったスタッフさんとかたくさん来てくれて、お披露目会の時ねめっちゃね嬉しかったし、何よりもなんかファンの方がその現地に足を運んでくださる方も嬉しかったし、応援の電波さ送ってるよって言ってくださった方もいて、本当になんか嬉しくて
なんか緊張で緊張で足めっちゃさふくって震えたんだけど、なんかね緊張したけど、なんかみんなの顔見たらちょっと緊張がねほぐれて、めっちゃねもう一生思い出に残る思い出に残るね景色が見られました。カッシーさん受け入れてくれますか？うん、受け入れるけど、そりゃでもねリリーだけど、リンカ一番がいいなとか思ってるけど、思ってる、うん、やっぱ一番リンカだけがいいかも。でもそう、でもねうんうん、でもみんなのこと好きなのしょうがないから、なんかうん、かまってもらえるまで待ってるね。うん、そうだよね、この時間帯たくさんいろんな方やってくれてるけど、リンカの見てくれてるってことはそうだよね。うん、ありがとう、リンカも好き。そう、楽しい時間過ぎるの早いよね。ねえ、箱推し？ね、箱推し、そう箱推しだよね。そう、箱推し多いもんね。でもいいんだよ、みんなのこと応援してくれるの嬉しいから。だからリンカのことをかまってくれる時までちゃんと待ってる。え、すごい、22時22分22秒あ、言いづらかった。すごい、22222にゃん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 だ。一宮さんに、え、髪何つけてるか聞いてみよっか今度。じゃあ聞いてみるね。うん、いとくんさん星ありがとう。ちょっと待って、星ありがとう。あとで戻ってくね、ありがとう、お願いします。覚えたよカッシーさんね、覚えたよ。書いちゃうね、でも書いちゃおう。そう、レオさん、そうなんですよ、レオさんやみんなね、そうみんながさ、みんなさ顔のお顔の系統とかも多分違う、性格も違うから、なんか似てるみたいな子多分いないから、絶対に合ってくる推し見つけられると思います。うん、おすすめリンカだよ。とか言うね、そう推しになってほしいな。そうだから、たまにさ、なんかさリンカ推しだよとかさ言ってくれてさ、リンカにコメントしてくんなくてさ、他のメンバーにさコメントしてたら、あれって思っちゃう。そう、バランス取れてるよね。そう、みんな、そうみんなが得意なとこいろいろあるから、綺麗にバランス取れてる。最近さん、初めまして、これからよろしくです。あ、よろしくお願いします、リンカです。で、待って、あと6分なんだけど、早い。そう、もうね早いね。ね、またほんと配信します。あれね、夜ね、なんだっけ、21時から24時の間だよね。お昼とか夕方はレッスンとか自主練だから、うん、リンカも夜配信時間あるのでします。マッサイの成長楽しみです。嬉しい、頑張って、なんか成長が見えるぐらい成長したい、みんなから見て。そう、今日は本当にいっぱい来てくれてありがとう、嬉しい。そう、本当に、うん、もっと話したいな、またするから見に来てください。ああこんばんは。そう、でもあと5分で終わっちゃうの。うん、またね、いっぱい来てね。そう、今度はカラオケ配信もしたいし、メンバーとコラボ配信もしたいな。そう、したい、うん、いっぱいしたいな。うん、リンカちゃん知れてよかったね、嬉しい、ありがとう。リンカちゃん覚えやすい、覚えやすい、よかった。そう、そう、名前ね間違えられちゃうことすごくて、あのリカじゃなくてリンカだよ。
そうね、あれれって言ったんだっけ、リプも待ってるね、待ってね、ね、いっぱいありがとね。じゃあお名前呼ぶね。む、メルビーさんありがとう、ニーナリンゴさんありがとう、いとくんさんありがとう、トキノムさんありがとう、みんなさんありがとう、ラモチスさんありがとう、待ってね、レンタンさんありがとう、セリちゃんさんもありがとう、待って、なんか見えなくなっちゃった、待ってね、ちょっと待ってね、なんかさ、これ見えなくなっちゃったよ、みんなありがとう、テレスさん、ケイスさん、レオさんありがとう、みんなありがとう、いっぱいありがとう、あと4分だけど楽しもう、もう3分になっちゃうかな、あー早いね、もういっぱいありがとうね、ぜひぜひ名前覚えていただけたら嬉しいです、リプも待ってます、うん、そうだな、もっとねみんなのこと知りたいから教えてほしい、うん、なんかねまずね出身地知りたいの、だから書いといて、出身地とか、あと誕生日とか知りたいね、誕生日も、誕生日と出身地をその X のやつに書いといてほしいです、そうだよ、リップしないと、リップしないとそう、本当にあね、本当にみんなとお話できて嬉しい、早いね、そうだからさ、なんかこの間ね TwitterX のさプロフィールのとこにさ推しみたいなところにね、今までまだ書いてくれてなかったんだけど、黒瀬凛花ちゃんって書いてくれてめっちゃ嬉しかったもうそういうのもちゃんと見てんだよ、待って、イナボンさんは兵庫ね、覚えた、待って、カッシーさんが大阪で、あそこでカリキ役のシンデレラさんが一番オッケー、そうオッケーそう、あーでも早いね、もう終わっちゃうね、今日皆さんもあったかくしてお休みしてくださいね、最近寒いから、なんかね湯たんぽ持って寝てる最近寒くて、だからみんなもあったかくして寝てね、明日から目も頑張ってる、うん、そうだね、もうスクショとかできたらね、今度なんかもっと早く書けるなんかを、ないです、待って、大阪の11月ね、 OK ありがとう、また X でも教えてね、もう早いね、あと1分だよ、ありがとう、いっぱいいっぱい、あ、メロイさん今度コメントも書いてね、いっぱいハートありがとう、そう湯たんぽ、そう足なんだけど、なんか 手で持てるやつがねあったの、通販で買っちゃった、マスヤさんはじめましてだけどもうバイバイなんだ、また来てね、フォローよろしくね、おやすみ、いい夢見てね、まあ、リンカの夢見てくれてもいいよ皆さんいつもありがとう、本当にいつもありがとう、おやすみ、うん、皆さんも今日お疲れ様でした、明日はもっと素敵な日になりますように、なんも終わっちゃうか、うん、こんな私のこと見に来てくれてありがとうね、また配信するかな、会いに来てね、じゃあもう30分になっちゃう、なっちゃうね、じゃあお疲れ様でした、またX でツイートするから見てねバイバイ、お疲れ、おやすみ、おやすみなさい。